セブ州は、フィリピン中部の中部ビサヤ地方に属する州である。州都はセブ。セブ島と周囲の小島をその範囲とする。南東に、ボホール海峡を挟んで、ボホール州。南に、シキホル州。西に、タノン海峡を挟んで、ネグロスオリエンタル州。西ビサヤ地方のネグロスオクシデンタル州。東に、レーテ州と隣接している。セブ州の行政区画セブ州には、 三つの都市、六つの市、四十四の基礎自治体がある。セブ州には四十四の基礎自治体がある。アルッキンタラアルッコイアレグリアアロギンゼンアームウオ、アストリアスバジアンボロンバーンバンタヤンバーリーボールン、ボーボーンカーメンカットマンコンポステラコンスレイシアン、コルドバダンバンタヤンダラゲイテティュマンジャグジャイノティロン、リロアンマドリダホスマラブエックメデリンミングロンダ、モールボーウェルオスローブピーラーピナムンガハンポロロンダ、 サンボアン、サンフェルナンド、サンフランシスコ、サンデミギオ、サンタフェ、サンタンデール、シボンガス、スグード、タボゴン、タブーラン、ツブラン、トゥーデラ、メトロ、セブと呼ばれるメトロポリスは、首都圏のメトロマニラに次ぐ規模で、セブ、マンダウェ、ラプラプ、タリサイの4つの市によって形成されている。白い砂浜とエメラルドグリーンの綺麗な海で、フィリピンのリゾート地として有名で、多くの観光客が訪れる。近年、 IT 産業が盛んになっている、コールセンター業務などの請負いも多い。ありがとうございます。